今日は盛岡三叉踊り最終日の8月4日です。5人の、ミス三叉が揃いました。お待たせいたしました。第36回盛岡三叉踊り、こちら盛岡駅滝の広場伝統三叉競演会の始まりでございます。それではまずはミス三叉集団にお願いいたします。この方がミス三叉のリーダーでございます。スタートは七夕崩しです。最高です。今日は一番前の特等席で撮影しております。それではここで今年のミス三叉踊りをご紹介させていただきます。伊藤優子さん、木村咲さん、佐藤しおりさん、斉藤真奈恵さん、坂本果歩さん、2013ミス三叉踊り5人の皆様方です。それではこれからたっぷりとご覧いただきます。
感謝の気持ちを込めてお礼踊りです。2013ミス三叉踊り、ミス太鼓、ミス横笛、三叉集団の皆様でした。ありがとうございます。本日は三叉踊り最終日、そして日曜日。ここはJR 盛岡駅こちら盛岡駅滝の広場では、滝の広場の伝統三叉共演会滝でございます。盛岡市近郊の今地域に伝わりますさらっと聞こえておりますけれども、伝統三叉を皆様にご覧いただきます。滝が流れております。この後4時までの予定でございます。ご覧にな